こんにちは、ゴマです。僕はトラだよ。よろしくね。今回の動画は画像生成 AI ステーブルディフュージョンウェブ UI を使った検証動画です。グラフィックボードと内蔵メモリを交換したことでどれくらい画像の生成速度が向上したのかについて検証したものなので、これから新しいグラフィックボードで生成 AI を試してみたいという方はぜひ参考にしてみてください。ちなみに変更前のグラフィックボードはメモリが GDDR5 6GB の NVIDIA GeForce GTX1660、 変更後はメモリが GDDR6 12GB の NVIDIA GeForce RTX3060 搭載のグラフィックボードです。では早速グラボの交換から始めます。ついでにメインメモリも 16GB から 32GB へ交換しておきます。テーブル類をすべて抜いてケースの蓋を開けます。ちなみにこの PC のケースはサーマルテイクバーサ H26 です。4箇所あるネジは全部手で外せます。ケースの中はこんな感じになってます。ちなみに画像生成速度の検証は動画の3分30秒あたりから始めてます。グラボ交換部分を飛ばしたい人はそのあたりまで飛ばしてみてね。ではグラボを外していきます。先にグラボのサイドを止めてあるネジ2箇所を外しにかかります。このネジはドライバーが必要ですね。このネジは2本とも別のネジなので差し替えた後元に戻す際には間違えないよう注意が必要です。ネジを外し終えました。次は補助電源のケーブルを抜きます。出っ張りの部分を押さえながら引き抜きます。無事に抜けました。あとはグラボのロック部分を割り箸や定規などで押しながらグラボを垂直に引き抜きます。無事に取り外せました。先ほどグラボ引き抜き時に押さえたのはこの赤丸で囲んだ部分です。グラボを刺すときは逆にロック部分が上に上がるまでしっかり差し込みます。新しいグラボを刺す前にメモリも交換。赤丸の部分を外すことでメモリのロックを解除してから外します。メモリも刺す場所や順番があるのでマザーボードの取説を確認しましょう。マザーボードによっては両サイドのロック解除が必要なものもあります。メモリを2本とも交換し終えました。次はグラボを差し込めます。グラボを差し込んでサイドのネジを締めてから補助電源を差し込みます。このグラボは8金×1なので先ほどの6金と2金を結合して8金として赤丸部分に差し込みます。差し終えたらケースを締めてケーブル類も元通りにしましょう。グラボとメモリの交換前と交換後を CPU-Z で確認してみました。こちらは交換前です。 16GB の RAM を使用していました。交換前のグラボは GTX1660 です。そしてこちらが交換後です。 RAM が 32GB になっていますね。グラボも RTX3060 に交換成功です。ステーブルディフュージョンです。生成してみよう。それではステーブルディフュージョンで画像の生成速度の違いを調べてみます。ステーブルディフュージョンの環境構築は詳しい解説動画がありますのでそちらをぜひご覧になってください。リンクは動画概要欄に記載してあります。まずは幅 512×高さ512サンプリングステップ数20で生成してみます。生成速度を調べるのが目的なのでプロンプトは適当です。15秒で1枚完成しました。1枚1分弱なら生成速度にそこまで不満を感じないような気はします。次は幅と高さはそのままでサンプリングステック数を40まで上げてみました。約1分9秒で完成しました。 VRAM 6GB あれば512×512 くらいなら問題なく画像を生成してくれそうですね。では幅 1024×高さ1024まで上げてサンプリングステップ数20を試します。完成までに約4分14秒かかりました。一度に大量に画像を生成したいという方にとっては少し辛くなってくる生成スピードです。
からさらにサンプリングステックスを40まで上げてみました。完成までに約7分48秒かかりました。1枚でここまで時間がかかってしまうと画像の大量生成は厳しい感じですね。ではちょっと売り気味な設定ですが、 2048×2048 サンプリングステック数40を試してみたいと思います。残り時間3時間以上、さすがに無理か。これは完成までに届けるのは難しそう。 VRAM6GB のブラボだと 1024×1024 あたりが限界かなといった印象です。では次にブラボとメモリを入れ替え後の生成速度を調べてみたいと思います。まずは 512×512 サンプリングステックス20を試します。約5秒で1枚完成しました。これはなかなかのスピードです。次はサンプリングステックスを40まで上げてみます。約7秒で1枚できました。これもとても早い。次は 1024×1024 サンプリングステックス20で生成。GTX1660 で約4分以上かかったのが RTX3060 だとこれだけ短縮できます。今度は SS 数を40まで上げてみます。約33秒で出来上がり、 GTX1660 で8分弱だったのがこの速さ。最後に 2048×2048 SS 数40に挑戦。さすがにこれは時間がかかりそう。それでも GTX1660 では3時間以上と表示されていたことを考えるとかなりの速度で生成できそうですね。約6分25秒で完成。なんだか得体の知れない画像になっちゃった。モロッコあたりにありそうな街に生首の怪物みたいなのが出現してる。生成速度の違いを表にしてみました。 512×512 サイズならたったの数秒で、 1024×1024 サイズでも約30秒ほどで生成が可能になりました。数十枚、数百枚、数千枚、たくさんの画像を一度に生成する場合、生成速度はとても大切になりますね。また VRAM が 6GB から 12GB になったことで、好きな絵柄、キャラクターを追加学習させるローラも可能になります。その他にも生成 AI の世界では VRAM が多いブラボでなければできないことがたくさんあるため、もし生成 AI に興味があってこれから新しいパソコンやグラフィックボードを検討している場合は、なるべくブラボは VRAM 容量の大きなものを選ぶようにしましょうね。最後に一つだけ注意点があります。今回ご紹介したグラフィックボード、NVIDIA、GeForce、RTX3060 には VRAM8GB 版と VRAM12GB 版の2つがあります。生成 AI が目当てで3060を検討している方は、間違えて 8GB 版の方を買わないように気をつけてください。それでは、今回の動画はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。